リューティーの今日はいい日、明日はもっといい日。はい、さい、2017年3月3日第74回目になりました。リューティーの FM ギノワンデラジオ、その名もリューティーの今日はいい日、明日はもっといい日。イエイエイエイ。じゃあまずあの初めての方々もいらっしゃると思いますので、はい、宣伝をよろしくお願いします。はい、おお、なんかツイキャスいきなり嬉しい。いきなり嬉しい。あのツイキャス日本語合ってるから。ツイキャスアップルポンさんが今日一番に来てる。あ、アップルポンさん。そしてギャラリーも嬉しい。びっくりした、びっくりした。 いろいろ嬉しいことあるけど後で絡もうね。そうですね。はい、はい、あのさ、私たちはすごいよ。沖縄に来たら会いたいミュージシャンナンバーワンということで、ギターと三振の音楽ユニットです。グループの名前はさ、ちょっと聞き取りづらいんですけど、琉球テイストを省略してリューティーと申します。普段は CM ソング作ったり、あとホテルとか国際通りで民謡の生演奏したりと音楽に関わる仕事をしております。はい、おい。そしてパーソナリティはリューティーのギター担当の日賀聡。そして身長142センチ、小さいけど、おとなだよ、てるきなたけみです。知念出身、よろしくお願いします。よろしくお願いします。全く自分意識してなかったんですけど、はい、ひな祭りみたいですね、今日。だからね。なんかひな祭りしたことある？沖縄、沖縄ってそういうのあるのかな、文化あると。もう私が覚えてるのは、うん、保育園の時にさ、うん、ひな人形を紙コップと折り紙で作った覚えがあるわけ。あ、ない、千代紙みたいなので、ね、自分で好きな洋服、あ、着物を、うん、折り紙みたいなのね。お代理様とお姫な様言えてなかったけどね。お代理様とおひな様、うん、ちょっとなまってるけどね。何でもいいよ。に着せてからみんなで飾った覚えがあるわけ。あ、そうね。なんか学校では ね一応やったのかな。なんか家でよ、家でこのなんか文化としてやったことある？あんま覚えてない。ないのかな。でも甘酒飲んだ気がする。なんか白い濁ってる酒、甘いやつ。いや、言い方濁ってるじゃない、あんま濁ってるね、うん、美味しいやつ、あれなんか飲んだ記憶があるんですけどね。あ、そっか、うん、そのぐらいはするのか、うん、でも自分今ひな祭りで思い出したんですよ、うんうん、学校でこの工作するさ、うんうんうん、それで小学校2年生の時死に褒められたってば。工作を？工作、自分図工とか美術とか好きだったわけさ、家庭科とか、うんうんうん、これでこのひな人形を作ったわけ、うんうんうん、みんなでよ、うん、だけど先生が自分の死に上等って言ってから、死に上等って言った、死に上等って言った先生が。先生が死に上等だねあんたのって言ってから。先生大丈夫か、その先生。ちょっと高い戸棚にこの自分のひな人形を中に収めてあったわけ。飾ったってこと？飾ってあってしばらくして隠してあったわけさ。おうおう。で、私それ知らなくて、うん、授業参観の時にお母さん来て、うんうんうん、先生と自分と三者面談みたいにするじゃないですか。おうおう。その時にこの棚から、お母さん、たけみさんは素晴らしいですよって、おう、この棚からピッてひな人形出しました。その時作ったやつ、その時作ったやつ、うん、先生こんなして撮ってくれてたんだって思ったけど、うん、このひな人形ゴキブリにかじられてるわけ。で、あっちこっちなんかさ汚いわけ。ほんでさ、なんかわーおって感じ、素晴らしいって言いづらい感じ、お母さん。俺それ思い出した。かじられてるやつね。あいつら何でも食べるからね。先生なんて言ってたの、かじられてるって言った、うん、これを作ったのかなって思うよね。何も言わないとね。芸術的だよね。なんかちょっと
爆発してる猫の子ってなるよね自分でちぎってかいろんなふうにしないよだからもうなんかそんなの思い出しましたよ。あ、いい思い出ですね皆さんのねひな祭りの思い出とかも聞きたいですね、うん、まあ一応ね、うん、今日はひな祭りってことで、まあ、ね、だけどあれは違いますからね、今日の募集してるテーマは、ね、テーマでしょ、うん、なんでうちらこんな気が利かないんだろう ね見てないからよカレンダーを誰も3月3日ひな祭りの話はうちらテーマじゃないです、うん、でもまあでも別にひな祭りのことを送ってきてもいいけど、何でもいいよね、何でもいいよ、何でもいいよ、何でもいいよじゃあ早速番組を進めてまいりましょう行こうと思いますこの番組は明日をもっといい日にしようということで、面白くないことは今日で片付けて、そしていいことはみんなで喜び、明日を快適にしますという番組です。ラジオへ参加する方法は3つ、メール、ツイキャス、ファックス、 FM ギノワンで検索してみてください。ユーストリームやサイマルラジオ、そしてリスラジでも配信中ですので、全国から、そして全世界から参加できます。うん、いいね。それでは11代皆様へ募集しているコーナーを発表してください。本日10時台募集しているコーナーを発表します。まず1つ目、アバサーバルーン、はい、このコーナーはさ、今週面白くなかったことを募集しております。ほう、皆さんのたまりにたまった鬱憤、うん、1行ですよ、たった1行で募集しております。うんうん、そうですね。そして2つ目、メールボックス。今日のテーマはあだ名いや、今忘れてたんでしょ。ちょっと忘れてたあだ名あだ名ね、面白いあだ名皆さんついてましたかねえ。自分についてたのあだ名の話でもいいし、人にこんなあだ名をつけたことあるでもいいし、うん、自分あだ名つけるの名人だよとか、あー、いますよね。ねえ、いろんな人にあだ名つけていく、あの有吉さんみたいな人ね。あー、そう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 、うん、ね、そんな感じの話でもいいと思います。はい、3つ目、うさうさバースデー、はい、このコーナーでは今週誕生日のあなた、そして大切な方へお祝いメッセージもお待ちしております。以上3つのコーナーを皆様に盛り上げていただきたい、本当に盛り上げていただきたい。2時間番組だからメールないともう大変になってるから、盛り上げていただきたいと思いますので、恥かさあしないで、恥かさあしないで、デイジご参加ください。言葉の使い方合ってる、デイジご参加くださいって今日おかしいよねいや、いつもおかしいけど、今日おかしいわ、お前いつもおかしいけどね、うんうん、続きいこう、続きあなたよあ、そうでした。懸命にコーナー名、そして本文にはリューティーネームを必ず書いて、誰がボケてるって話を、メールやファックスを送ってください。はい、メールは簡単、超簡単、 FM ギノワンのホームページより番組表をクリックするとリューティーの枠からポチッとすぐ進んでいけます。うん、そしてファックス番号は 098-943-0094 でお待ちしております。はい、本当だ、今日ツイキャス女子力が高いです。さすが3月3日ひな祭りですね。あー、そうですね、参加の方が女子多いですね。後で絡もうね。はい、はい、この番組は大切なこと言うよ、愛媛から青函職人の村上工業、そしてオーライ 120% ナルシストが焼くぜ、目玉焼きの入ったたい焼き沖縄粉もんの提供でお送りします。まだまだ盛り上げてくれるスポンサー、まあちょいビンドー。はい、では1曲流してから番組進めていきましょうか。うん、はい、何しようかね、何しようかね。じゃあちょっと今日風が強いので D の風とかどうですか。びっくりした、絶対南に流れる雲にと思った。あ、久しぶりにそれもいいねじゃあ今日北風だから、うんうん、南へ流れる雲に行こうかな。リューティーの南へ流れる雲に。
つ行けるのだろう。南へ流れる雲に話したくなって、ただカラフルなおはようにパステルで広い空の下、簡単にすり抜けて終わり終わり、山鳩が金網の上で笑ってるさ。ククルトトククルトトロトト、連れてってよあの雲に、まだ追いつけない、ビューティーの曲で南へ流れる雲にお届けしています。さあ、この南へ流れる雲にっていう曲に乗せて、今週たまった皆様の面白くないことをポイポイポイ捨てていきましょう。はい、今週のアバサーバルーン。沖縄の言葉でさ、アバサーっていうのはハリセンボンのことで、ハリセンボンがぷくって膨れてしまうような面白くない出来事を捨てるコーナーです。じゃあ比嘉さん、比嘉さんって、比嘉さんってなんかナレーター風人になったね。比嘉さん、あ、はいはい、よろしくお願いします。任せてください。今日もですね、たくさん来ております。アバサーバルーンのコーナー、うん、いきますよ。お、一発目、ビューティーネームポロロッカです。ポロロッカさん、ありがとう。マンションのエレベーターが点検中で停止中。わかる、自分もこれ良くないって思う、いつも。すごいよ、10階から階段で降りました。うわ、自分たちより2階高い。難儀。あなた8階に住んでるの？18階。うわ、もうだからもう難儀。セレブ。セレブではないけど、でもこの点検中の時、当たった時、降りるのはまだいいよ。うん、登るの、あ、はっさ、いろんな荷物抱えて8階まで登ってみ。登ってみって、こっちに言われても登ってみ、比嘉さんに言われても登ってみ。これさ、ゴミ捨てとか大変ね。そうだ ね、 ね。でもちゃんと点検の時はさ、だいたい昼間とか皆さんがあんまいない時なんですよ。あー、そっか。でも私たちの仕事って皆さんと逆じゃないですか。あ、そうですね。だからしち当たるわけ、わかる、ポロロッカさん。筋トレ筋トレ。いや、そうだね、うん、じゃあ次、金沢の旅人どんちゃんです。どんちゃん、ありがとう。宝くじナンバーズの当選番号が一つ違いで79,000円がもらえなかった。あいやー、一つ違いか、悔しい。当たっていたら、うん、当たっていたら4月の日がぼっちに行けたのに。当たってなくても来て、あれなんか普通のライブじゃないみたいよ、噂だけど。まあね、たけちゃんがいない時点で普通のライブではないんだけどね。その話もやろう、後で。後でやりましょうか、うんうんうん、いやー、なんか宝くじとかね、一つ違いとか超悔しいよね。悔しいよね、当たってなくても来て。いきますよ、じゃあこちら、はい、227番、ハセコ149です。ありがとう、中途半端。早く薄着になりたい。なんでそれ捨てんの。ずいぶん暖かくはなってきましたが、うん、薄着になるにはまだまだでしょうね。でしょうね。今日沖縄の天気あれだよ。あ、ちなみに沖縄何度ぐらいなの？今宜野湾はさ、14度。意外と寒い。寒い。沖縄にしたら意外と寒いよな。今日さ、うん、ライブプールサイドじゃないよ。だからもういいや。怖いね。もう忘れてたのに今思い出したよや。寒いわ、ちょっと。あー、寒いよ。捨てとこ。捨てとこ。捨てとこ捨てとこ。あ、ぽいぽいって、あ、なった。じゃあ次、白ボニーやん。白ボニーやん、ありがとう。うわ、こんなことある。何？駅の小便器にウーマルコするな。こんなのある？難しくない？小便器の上。うん。こんなの初めて聞くけど。なんでかな、間に合わなかったのかな。
そういうこと。あーいっぱいしててね、もう出そうって思ってるけど全部閉まってて、そのまま上にか、あれじゃない、便器の蓋が開いてるのに気づかなかった場合。いや小便器の、あそっか小便器か、あ常に開いてるか。男子トイレはほら小便器と大便器は違うから。そっか、あそこにする。どんなやってやったのかちょっと面白い。後ろ向きねえ、後ろ向きだろうねいや後ろ向きしかないよねあの場合ねそれどうやったの、白ボニーやん。その後でもさ、それってさ、うん、なんかいいんだけど、うん、別にね、うん、その内容は、うん、これ見られた時どう思うのかな。だからね、なんか目が合うじゃない絶対、うん、あーどうもみたいなね。誰もいなかったか、いたけどその人は普通にこれがそうするものだと思っていたか。なんか堂々としてないともできないよね、うん、なんか目が合った時にさ、うん、ああどうもどうもあーうちこうですみたいなねでもそこにトイレットペーパーなくない。ないね。でも水は流せるから水は流せる。細かいことは、細かいことはいいよもう朝から、はい、次ビューティーネーム倉敷ののんぺです。おーありがとうのんぺさん。腰が痛い。腰腰痛ね、うん、寝具変えてみたらどんな。枕とかさベッドでも変わるよね。あ大事ね、ね、そういうの大事ですよね。あれかもよ、ちょっと寝具が柔らかすぎて腰が下がってるのかもよね。うーんまあ ねいろいろあると思いますよ原因は、うん、なんか調べてみて寝具、ね、会社で腰を曲げたまま8時間やっと終わったと思ったら残業でまた腰を曲げたまま2時間半。そういうこと。まあそういうことですね。なるほど、働きすぎそうだね。あのいっぱい来てるんだけど時間がね。あいやあいや、また来週にしようか捨てられないってやつ募集しといて捨てられないってやつ。そうなんですよ。以上今週のアバサーバルーン、すべてじゃなくてちょっとだけ捨てました、はい、皆様のもう一気に捨てとく、それとも名前だけ読んで、それとも OKOK いくよ、うん、八王子ウチナーハーフの嫁、花粉の飛ぶ量増えてる。秋田病院、大阪のおっさん志郎さん、朝風呂に雲が歩いてた。いいさ、それいいことだよ。沖縄だったらなんで捨てるわ。キャプテンさん、日がぼっちなんで金曜日なのさ。金曜日がしかなかったってそして名古屋のスペシャリティダンサーズさん、健康診断やりたくない。以上アバサーバルーンでしたもうありがとうございます、すべて捨てました、はい、ということで今週金曜日では皆さん、すべて面白くないことを捨てて今日もいい日になりますように。そして一旦だけ CM です。ムラムラムラ、ムラ神工業、ムラ神工業、ムラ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 、ムラ神工業。青函職人愛媛から村上工業。癖になる味、沖縄粉もん、沖縄粉もん、笑顔がこぼれるぜ、オーライ。井上消防署益城出張所向かい、沖縄粉もん虜にするぜ。沖縄粉もんで検索。明日はもっといい日、その1。リューティーの日笠俊と、てるきのたけみが FM ギノワンから2時間生放送でお届けしています。はい、お届けしておりますよ。朝一ですけど、朝一、今日の一発目のツイキャスいっぱいいますよ。あ、本当ですか。うん、行きましょう。まず、知念からだ、アップルパン。お、アップルポさん、おはようポンポン。そしてその次にスキップさん、兵庫県から、おはようポンちゃんって来てる。ほんでから、はちみつ一家さんがおはようございますって言ってから、ひな祭りのさ、うん、なんていうの、アイコンを入れてきてる。あ、かわいいね。スタンプ、スタンプ、うんうん、で北海道の札幌のキャプテンさんが、はい、おはよう、札幌は雪が降ってるって。おー、まだ降ってる、まだ降ってるんだ。これってさ、いつまで降るんだろうね。ね、キャプテンさん、北海道っていつまで降るの雪。もうだって2月よ。
3月ですよ。3月だね。今ひな祭りの話してますよ、本当ですね。で、一発ユーミンさんがおはようですって来てます。北海道のじゅんちゃんが来てます。あとコーラゼロさん、今日は休日出勤って、あらいや。そしてディスカスさんがおはようございますって来てます。そしてギャラリーさん、はい、広島から、あ、サトヤンさん来てます、ありがとうございます。なんでサトヤンさん今日沖縄来てるの？旅行ですよね。旅行、ただの旅行。え、彼女がいる。あ女を探しに来た。あ、なるほどね。沖縄ギャル。あ、沖縄ギャルを探して広島に持ち帰ろうパーだな。そうそうそうって言って。そしてん？あとは誰だ？誰だ？こんな感じかな？お、じゃあメールボックスコーナー行っちゃっていいですか？はい、お願いします。それではこちらのコーナー。なななななな。リューティーのメールボックス1番。それではリューティーのメールボックス1番の覗いていきましょう。わーお。かな？かなかな？本日のテーマはあだ名。あだ名。超かわいい一発目。お願いします。今日のメールボックス一発目はあなただ。うん、リューティーネームナンバー89のあなたのママです。あなたのママさん、めっちゃ可愛いおひな人形がさ、私たちの顔になってる。おひな人形、あ、いいのかな、ひな人形、ね、ひな人形。あだ名ってつける方はぴったりだと思ってつけますが、つけられる方は迷惑ってことありませんか？まあね変なあだ名だったら嫌だよね。私はそうでした、うん、小学校2年生の時、夏休み明けにさ、赤いメガネで登校。その日からメガネザル。まあ6年の時は首が長くて66首。あ、中学時代はお弁当箱に大きな梅干しが入っていた理由で梅なんか急に可愛くなったね、梅、梅ちゃん。急になんか昭和になったね。高校の時代は朝礼の時に地面に映った影が火星人に似ていていや火星人見たことあるんか火星人に似ていてピンクの服が大好きだったということで、カセピー、火星人のピンクの略小中高とろくでもないあだ名だったので、その後の人生は名前で呼んでいましたと、名前で呼んでほしいと切に願いを、ん？切に願い願っておるのかな、うん、あだ名はなしですというとで通しました。あ、なるほど、名前を呼んでってことね、うん、高校の友人は未だにカセと呼びますがあだ名は本人の気に入る名前にしてあげられたら良いと思います、笑いっていうことです。あ、そうですね、結構いろんなあだ名ついてたんですね。こんなにつくことある？コロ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 変わる、ね、あなたのママさん ね、 ね、でもカセピとか可愛いんじゃない？火星人のピンク。まあでもさ、梅ちゃん可愛いよね。あ、そうね、梅ちゃん、うんうん、でも沖縄だったらこれ梅って言ったらもうおばの名前だよね。でも全国的におばの名前ではあるんじゃない？ほんと日本も梅っていうおばいる？梅おば梅おば、梅おばは分からないけど、なんか梅って可愛いよね。そうだね、梅ちゃん、梅ちゃん、うん、梅ちゃんで止めとけばよかったね。ね、カセピに行く前にね。ね、そういえば本当の人の梅っているのかな、おば。いや、いるでしょ。いるかな。いるんじゃない。沖縄はさ、ほら動物の名前とかもさ、亀とか鶴とか。あ、牛とかね。うちのおばあちゃん牛だったよ。本当に、うん、で実際家で牛飼ってたもうどっちがどっちかわからなくなるね、うん、なんか牛の世話してこいっていう時、おじいがね、牛牛ってね牛牛の世話してこいとか言ってたかどうかは定かではありませんどっちなんありがとう、新たなママさんのはい、じゃあこちらいいですか、うん、たけちゃん、ひがちゃん、スタッフの皆さん、リスナーの皆さん、おはようございます。おはようございます。バナナ店長と申します。おお、メールなかなか来ないよ。いつもツイキャスに絡んでくれてるけど、うん、ありがとう。オンエア中は、うん、飛行機の中だから今メールするね。
じゃあバナナ店長も向かってるってこと？沖縄に、それとも他の県に行ってるってこと？どうなんだろう、読んでみましょうか。だ、さてテーマのあだ名ですが、うん、オイラは人にあだ名をつけるのが得意かな。本当？会社のちょっと老けた後輩の中島ってやつに、うん、中じい、あ、いいねって命名したり、天然ボケのジムのおばちゃんにトロッコってつけたり。かわいいな。本人も納得のあだ名や仲間内だけで通用するやつといろいろつけたかな、うんうん、そんでたけちゃんにつけるとすると、マジでドキドキ、神様。おー、どういうこと？この神様のあの神のところ、漢字はね、あの歯で噛むって書いてる。ちょっと待って、歯で噛む、神様。イライラする、そういうこと。神々だから、神様、あ、人、あ、神々だからなのかな、人に噛みつくからかなと思ってたけど。噛みついたことないわ。いちょっとはあるけど、酔っ払って。いや、本当の噛みつくの話じゃないよ、うん、毒舌っていうか。あ、そういうこと、うん、いや、噛みついてるんか。どんどん出てくるボロが、うん、はい、そしてひがちゃんにつけるとすると、うんうん、炭酸王子。なんで王子にするば。いや、そらほら貴族の出じゃない。そうなの、うん、炭酸ジジイでもいいんじゃない。炭酸王子よ、だって。炭酸ジジイ。いや、俺炭酸、炭酸ジジイ、やばい、やばい、気に入ってるだけだろ、その単語が。こんなんでどうでしょう。あ、面白いね。ところでオイラは参加できんけど、ひがぼっちライブちばりよ、ひがちゃん、じゃあまたや。ひがぼっちライブ来ないの？ひがぼっちライブさ、もう二度とないスタンプファミリーだけに押されるんだよ。まあ、スタンプもそうだけど、自分はもう二度とないんじゃないかって思ってるよ。本当に。うん、もう今その準備でね、曲作りしてるんですけど、うん、ねえ、怖いね、ドキドキします ね皆さん、4月14日ひがちゃんが一人でステージに立つって。そうよ、まあ歌だけでは終われないでしょうからね、何かやるんでしょうね。やると思う。でも、もう20人集まったらいいぐらいなのかなって思ってるぐらい。そんな親戚だけでも集まるよ、20人。頑張れ皆さん、来て、もつだよ、4月14日って。ね、ぜひぜひ。ありがとう、バナナ店長。はいはい、バナナ店長のうん、もう一ついけますか。いけますよ、お願いします。いけますか、オッケー。急ぎで。ビューティーネーム来ましたよ。お、東京から。お、ノリノリです。ノリノリさん。あだ名、小学校の時男子にアゴちゃんとか、うん、ゴリちゃんとか言われていた。あら、そうなの。アゴちゃんは顔がおもながだから、それが変形して猿っぽいから、男子より強いからゴリラちゃん、あ、ゴリラからゴリちゃんとなりました。いやいや、結構遠いわそれ。すごい遠い親戚だよそれ。まあ、でも猿から進化してってる感じだね。ああ、そうなんだね。逆かな、何なんだろう。男子にとって最上級のあだ名らしいですよ。最上級ボスなんだね。ああ、そういうこと、ボスってこと。今でも当時体の小さかったかっこ今ではただのおっさん男子はゴリちゃんと呼びながら笑顔で近づいてきます。たけちゃん、ミユタ大賞頑張ってねっていうことで。そうだ、ノリノリさんから来てますね。え、ノリノリさん、あんなさ、なんか細くて、あ、体もなんか華奢じゃないですか。うん、で目とかも細いし、うん、グッズも作れるような、なんか女子力高い感じがするのに。そうですね、小学校の時とかめっちゃ男より強かったかの。あのさ、でもさ、これ思うんですよ、うん、小学校の時って、うん、女子大きくない？女子大きいよね、ちょっと ね男子から見たらさ、もうみんなゴリラよ。いやいや、こんな、こんな言い方聞いた、今もう全員女子、今小学校聞いてる人いるはずよ。あ、そう。今のはね、言葉のあやよ。みんなゴリラって言った。違う違う、そういうことじゃなくて、みんな大きいなって思ってるから。いや、みんなゴリラって言った。みんな大きいから、うん、そういう風になるんじゃないのかな。ね、まあ、でもどっちにしても猿とかゴリラ系だったんだね、ノリノリさ ん、 見えないけどね。見えないけどね。でも今でも実は仕切ってるのかもしれんな、まあ、裏でな、いろいろ、まあ、裏でなって。急に悪そうな顔してるわ。こういう人。ノイノイさん、ありがとう。はい、ありがとうございます。そうだっけよ、今週ついにミユタ大賞だっけ。頑張るさね、ありがとうね。もう、これ今どんな感じで進んでるんですか、進み具合は。今、あの、私バッグをつけて、うん、三振やったりとか、はいはい、あと太鼓とか、うん、そういうのを練習してるところです。でも自分が一番問題児かも。
まあ、それはねそうだろうね。なんでよ、うん、それは分かってたけどもともと。すいませんね、あのツイキャスがちょっと私意味が分からなくなってしまって、スタッフさん誰か助けて。ツイキャスが意味が分からなくなった、うん、分からなくなった。じゃあ CM 行きましょうか。はい、お願いします。そういえば皆さんリクエスト曲も募集してますので、ぜひ私たち宛てにリクエスト、この曲今日聞きたいよっていうのもお寄せください。それでは CM です。ビューティーの今日はいい日、明日はもっといい日。私たちはギターと三振の2人組、県内外で音楽活動しています。この番組は明日をもっといい日にしようということで、いいことも面白くないことも今日で片付けて明日を快適にします。毎週金曜朝10時からうちちみシェービリ。わたあぬ音楽。あの音楽の時間がやってまいりました。このコーナーでは私たちリューティーが生歌、生音をお届けするコーナーです。はい、今日は自分のリクエストなんですけども、はい、たけちゃんにねリクエストしたんですけど、先週に引き続きですね、はい、その大会で歌う歌をやりたいなとやってほしいなと。本当？これなんでやってこんな、なんでこんなに自分がやってほしいっていう熱があるのかっていうと、うん、これ優勝したらハワイに行けるじゃないですか。そうなんですよ皆さん、うん、これさ、みうた大賞っていって新しい歌の大賞をラジオ沖縄さんが主催してるんですけど、うん、その大会でグランプリ取ったらハワイに行けるんですよね。ハワイに行きたい自分。まあハワイに行けるのはたけちゃんだけなんですけど、そう行けるんだったらあそこでねライブできたら面白くないかなと思って。楽しそうだよね。例えば優勝してね、たけちゃんがハワイに行くじゃない、うん、そしたら自分も便乗して、まあ自費でいいからさ、うん、行っちゃってついでに行くば、ついでに行って、うん、このライブ一本できたらいいなって思ってる。楽しそうだよね。海外でまだリューティーライブしたことないから一回やってみたいな、ね、だから優勝してほしいのよどうしても。だから離れしてほしいのとりあえず。わかる。あのさ、自分だけで歌うと何回でも上手に歌えることってあるけど、うん、人の前で上手に歌えることっていうのはまあないよね。そこが一番肝心なんですよ、ね、人前で歌うっていうことね。そうだね、うん、3月5日音市場で私の目の前で10人15人ぐらいずらーって審査員が並んでるんですよ。そう、さらにギャラリーもいっぱいいて、うん、その中で歌わないといけないっていうか、もうやっぱ歌詞が飛びそうだなっては思う。そうだからそこはちょっとね離れというか、うん、まあ先週と同じ曲なんだけど。まあやってほしいなと。本当、うん、分かった。じゃあサトヤンさん聞いて、目の前で。あ、そうだね、ギャラリーがいるとやっぱ緊張して程よい、うん、今日はあの審査員だからサトヤンさんが、ね、審査員マジで審査員、あ、親指出してる、うん、やってくれるって。じゃあやりましょうかね。行きましょう行きましょう。分かりました。じゃあちょっとだけ、はい、ですよ、調整します。はい、いやーハワイ行けたらいいな。早速私捕まりそうですけど。何？後ろからなんかパトカーの音が。いいんじゃないいいんじゃない。これはじゃあ今日は自分、先週はねサンバで入ったので、はい、今日はタンバリンにしようかな。本当ですか。あー歌詞覚えてるかな。いやそこ。頑張ろう。それでは3月5日にみうた大賞で歌う新しい歌を今日はひがちゃんからリクエストいただきましたので、2週連続で申し訳ないんですけど歌わせてください。これは泡盛の歌を作りました。よし、三振聞こえてる？聞こえてます。本当？それではエントリーナンバー14番、てるきなたけみさんで泡盛音頭、どうぞ。
かりゆうしの夜やよ、床の下の泡盛よ、坂地一の父やよ、久我にいるに先住みて、泡盛やおとろしもん、足ぶりしたや未満土地まで、坂地地の父ティダに川とるもん、泡盛泡盛森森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 森温度で森森森森森はい、もーりんもり、一緒に、はい、もーりんもり、カリーは？は？いいね。ちょっと酔っ払ってる感じ。冬へぐと縮こうよ、うやちょうでとあわもりよ、坂地一みぐいみぐい、元に戻ってまた見食い、青森や面白いもん、語るうりしゃや未満土地まで、昔話元に戻っとるもん、タンバリンがいいな青森青森森森青森の見ばわれふこい、青森青森森森青森温度で森森、歌ってくれない一緒に、森森森森カリわしららんゆるやよ、かながなとあわもりよ、さかじいちたげにかわち、ちとしまりんかわんなよ、あわもりやひるましもん、おえひえ未満土地まで、あとやぬやがゆら、ティマクラなとるもん。あわもり、あわもり、もりもり、あわもりのみばわれふくい。あわもり、あわもり、もりもり、あわもり、もーりんもり、もーりんもり、もーりんもり、カリー、終わってるんですけど終わってるんですけど、先週から引き続いて終わってる時にもっと続くような感じしないでくれるこの曲知らんわ、知らんけど知らんけど、こう歌ってる人見たらもう終わってるかどうか分かるでしょ、見てないのに。はい、すいませんでした。ということで注文多いわはい、泡盛音頭をお届けしました。それでは何かリクエスト曲あるんですか？CM 行きましょう。 CM、うん、はい、それでは CM です。ムラムラムラ、ムラカミコギョ、ムラカミコギョ、ムラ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 、ムラカミコギョ。青函職人、愛媛から村上工業。癖になる味、卵たい焼き、沖縄粉もん、沖縄粉もん、笑顔がこぼれるぜ。井上消防署、益城出張所向かい、沖縄粉もん。
虜にするぜ。沖縄コナモンで検索。今日はいい日、明日はもっといい日、その1。リューティーの日賀聡と、てるきなたけみがパソコンやスマホなら全国で聞ける。いえ、全世界で聞けます。FM ギノワンから生放送でお届けしています。はい。はい、ありがとうございます。ツイキャスも一緒に歌ってくれて、一発ユーミーさん、アップルポンさん。でも、はちみつ一家さんからさ、さとやんさんがたけちゃんの後ろでキレッキレの踊り披露してねって来てるけど、それまでは入れないって、さとやんさんが言っています。ありがとうございます。早速行きましょう。いいですか、はい、じゃあこちらのコーナー、うっさうっさバースデー。この日に生まれたから君に出会えた、なんだったっけ急に忘れちゃった。この喜びを皆さんでうっさうさしようというコーナーです。今日ボケてるね自分で。まあまあ大概ボケてますけどね。いや、大体しっかりしてるでしょ。あ、本当ですか。まあまあ今日もしくは今週お誕生日の方、ぜひメールをください。必ず名前はひらがなかカタカナでよろしくお願いします。ほい、では早速誕生日のコーナー一発目、あなただ。お、会員番号209番、大阪の黒田、改め大阪の黒やんです。黒やんさん、過去ノリノリさんの改名で。あ、そうなんだ。本日3月3日はまさしく私の49回目の誕生日なのです。ひな祭りとかぶってケーキ屋さんではひなケーキばっかりなので、お誕生日ケーキはおひなさんのケーキなんですか、小笑い。あー、そっか、もうお店に並んでるのが全部ひな祭りになっちゃってるんだね。だるね。じゃあ黒やんさん男子だからちょっと変なだったかもしれんね。そうですね。でもやっぱり今日もひな人形のあれかな、ケーキかな。ありがとう。じゃあこっちでもいいですか。会員番号58番、金沢の旅人どんちゃんです。どんちゃんさん、ありがとう。本日3月3日は大阪の黒田さんのバースデーです。わー、人気だね。人気ですね。ラジオ沖縄によく投稿している大阪の黒ちゃんとは別人です。あー、はいはい、あー、そうですね、うんうん、はい、黒田さんのお誕生日ありがとうございます。そして来ました、世田谷のコーラゼロさんです。さてさて、27日は北海道のトールさん、28日は千葉の長谷子さん、今日3日は大阪の黒やんこと黒田さん、明日4日は川財川のハールーさん、うん、お誕生日おめでとうございますって来てます。おめでとうございます。コーラゼロさん、たくさんの誕生日知ってるね。ほんでから、あ、ツイキャスから北海道のじゅんちゃんがさ、忘れてた、27日夫トールさん、うっさうさお願いしますって。あ、夫の誕生日を忘れているよ北海道のじゅんちゃんが。ありがとう、ギリギリ間に合ってるよ。これじゃあたけちゃんちょっといいですか。はい、じゃあ次行きます。リューティーネーム、埼玉のはちみつ一家です。あ、ここもかぶってるよ。2月27日北海道のトールさん、2月28日千葉の長谷子さん、3月2日ノリノリさんの相方さんのヒロさん、え、ノリノリさんの旦那さん、3月3日黒田さんのお誕生日ですということで来てます。いっぱいあるね、いっぱいあるけど皆さんかぶってる、すごいね。次行きます。ビューティーネーム、倉敷ののんぺさんです。2月27日はじゅんちゃんの大切な人トールさんの誕生日です。28日は白坊やんの大切な奥さん長谷子さんの誕生日です。多分みんなからおめでとうメールが届いてると思いますっていうことで来てます。わお、もう一つ、お、初めての名前聞いた。ビューティーネーム、名古屋のダンサーズです。うさうさバースデー、昨日はリスナーさんであるペパーミントストロベリーさんと、明日はうるま市出身タレントの久高真理さんの誕生日です。マジでうざうざよろしくお願いします。いやいや、うざうざじゃないけど。ということで来てますよ。あ、ディスカスさんも自分の誕生日って言ってる。あ、本当ですか。じゃあ金曜日ディスカスさんの誕生日も一緒にやろうかな。ひかちゃん大丈夫です、行けます。ちょっと待ってくださいよ。
け。あー、オッケーオッケー、行きます行きます。それでは全国の皆さんで一緒にハッピーバースデー歌いましょう。自分タンバリン欲しい、ありがとう。ハッピーバースデートゥーユー。里山さん一緒にやる？ハッピーバースデー。ハッピーバースデートゥーユー。こっち出てくる？来て来て、あ、こっちでいい。ハッピーバースデーディア、クロヤンさん、トールさん、ハセコさん、ヒロさん、ハルさん、ペパーミントストロベリーさん、クダカマリさん、そしてディスカスさん。せーの、ハッピーバースデートゥーユー。うさうさうさ、うさうさうさ、おめでとう。生まれてきてくれてありがとう。これからも人生一緒に楽しもうね。以上、うっさうさバースデーのコーナーでした。はい、今ちょっとねリクエストが来てて、お、探してたんですがちょっと見つからなくて。あ、本当？次にしようかな。オッケー、じゃあ次にリクエスト回します。はい、回します回します。じゃあ何の歌かけますか。じゃあ今回はですね、今自分家ですごい練習してる曲かけてもいいですか。どうぞ。I love radio。 お、ラジオが好きなあなたにはぴったりかも。それではリューティーの曲で I love radio。 曲で I love radio をお届けしています。私たちのこの2時間番組では皆様からのリクエスト曲もお待ちしてますので、ファックスやメールでぜひお寄せください。ということで CM の後、じゃ
じゃあすぐ行っていい？いいですよ。それでは次のコーナーこちら。リューティーのメールボックス2番。それではリューティーのメールボックス2番覗いていきましょう。うい、今日のテーマはあだ名。うん、はい、今から参加してくれてるひふみさん、いっぱいあだ名つけそうだけど。ひふみさんね、あだ名ありそうだね、いろいろね。誰かこんな面白いあだ名の人いたよとか、こんな面白いあだ名ついてた先生いたよねとか、結構ありそう。先生ね、先生ない？先生ね、あだ名つきそうだけどね、うん、面白い人はいたけどあだ名はついてなかったかな。本当に？なんかさ、英語の先生で、うん、違うぜ、これそうだぜって絶対ぜをつける人がいたのよ。違うぜ、おかしいぜ、あるよね、おかしいぜって言われ、口癖、そう、口癖、おかしいぜって言われてるんだけど、うん、いやそっちがおかしいからってみんなで言ってた。自分も社会の先生でいつも必ず最後にねをつける先生がいたわけね。いいですか皆さんね、男性はね、みんなね、狼ですよね。いや何の話してるの先生。わかんないけど。先生何の話それ。でこのねを自分は数えてた。正し書きで一日何回ねを言ったか。そうそう、ねを言ったか。え、授業聞いてないやつ。結果は結果結構言ってたよ、600とか。おお、すごいねの数だよね。あなたも今1位ついたけど今自分の。本当に思った。600も言う、うん、1時間ってこと？1日ってこと？1時間1時間で600、うん、うわ無駄遣いねのね。あ、今で 2回だね。今でたけちゃんのねが2回。いいわ、今さ、ツイキャスでアップルポンさんがたけちゃんのソフトボール時代の顧問の先生あだ名バボーン。これさ、自分もバボーンはとっても印象深くて。バボーン先生、知念小学校、知念中学校だったんですけど、うんうん、知念中学校のさ、ソフトボール部とっても強かったんですよ。その監督がバボーンっていうあだ名の先生で、うん、先生も強そうだよね。バボーンでしょ。バボーンね。どんな、なんでバボーンと思います？妄想してみて。想像じゃなくていい、妄想でいい。妄想でいいよ、うん、妄想だと自分発言しないと思うけど、うん、妄想してるから。妄想、あ、じゃあなんかなんでと思う？あれじゃないの、バレーボールでしょ、うん、だからオリンピックのバボちゃんとかから来てるのかな。あー全然違う。あ、違うんだ、うん、髪の毛がバボーンってなってたから。いや、どういう状態？それはどういう状態のことを言ってるの？バボーン、いつもちょっと薄めてふわふわしてから、うん、こうちょっとテンパーで盛り上がってるわけ、うんうん、それでなんか頭が爆発してるからバボーンって言われて。爆発してるってことね、うん、いや頭がバボーンってしてるからじゃ伝わんないわそれ。でもよかった、ひふみさんは鼻毛がバボーンって思ったって。それもあるよね、鼻毛が出てる先生いるよね。バボーンね。でも結構気づいてほしいね、バボーンって出てるぐらいだったらね。うん、でもさ、ほったらかしにしてる方いるじゃない。いるよね、うん、あれって何なんだろうね、もういいやって思ってるのかな。もうしょっちゅう入ってくからいいんじゃないってが、見たかったら見ればって思ってんじゃない。思ってるのかな。うん、どうなんだろうね。ね、いやでも気にならないのかなって思うのよ。ある、耳毛と鼻毛は気になるよ、確かにね。耳はさ、自分で見えないじゃん。まあね、鼻はさ、うん、鏡で見えるじゃん絶対。毎朝鏡見るから、うん、いやー気づくけどなーと思うけどね。でもあえてなんだったら突っ込まないけど、うん、まあ、だからね、いろいろね、空気中に飛んでるさ、ウイルスとかこの鼻毛でさ、そうそうそう、うん、除去できるじゃない。そういうことかなっても思った。俺は健康のために鼻毛をバボーンとしてるんだって。そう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 いう方もいると思うのよ。いると思うよね、うん、皆さんのあだ名話聞かせてください。ちょっと自分たちだけの話だけで終わったけど、うん、メールたくさん来てます。あ、行きましょう。行きます。メールボックス 2番の一発目、あなただ。誰だ。北海道の飛行船船長です。あ、船長。高校生の時の私のあだ名はダラキンでした。ダラキン、うん、意味はズバリだらしない金丸ま、ん、あ、金玉。いやいや、さ、メールでさ、濁してくれてたんでしょ。うん、本人が濁してくれてたんでしょ、うん、はっきり言えなくてもいいんじゃないの。ごめん、11時に朝の。だらしない金、うん、うん、もういいわ、もう、ね、もう言ったわ。軽音楽部に所属し、バンドを組んで
学校祭やコンテストなどに出ていたためか、人生最大のモテ期を迎えて、複数の女子と交際するなど、お前最悪だな、やりたい放題。ジェラシーを燃やした同級生がふざけてつけたダラキンは瞬く間に学校に広がり、意味を知らない後輩から街中で、あ、ダラキン先輩と呼ばれる始末。忘れたいあだ名ですが、妻は知っていますか、コナミだ。ちなみに音楽活動は今でも続けていて、明日は日高の浦川町のフォーク音楽祭で歌ってきます。沖縄へ行ってひかちゃんに夢花火のギターを教わりたいです。今後もリューティーネームは船長でよろしくお願いします。どうかな、次からダラキンになってるかもよ。ダラキンさんね、ダラキンさんって言っちゃいそうだよね。そっか、だらしないんだね船長さんの。あそこはあそこはじゃないわ。そうよ、面白い、ありがとう船長さんの。てかそんなモテ期があったねえ、すごくない？楽しいな。ということで皆さんの楽しいこれからもテーマ、あの、なんだった、テーマ、あだ名、あだ名でお待ちしております。今言ってたでしょ、あだ名。じゃあひがちゃんがカウントダウンすると自分も焦ってくるわけ。そのちょっと CM 長い後、リューティーの今日はいい明日もと引き続きまーす。愛媛から村上工業。癖になる味、卵たい焼き、沖縄こなもん、沖縄こなもん、笑顔がこぼれるぜ、オーライ。井上消防署益城出張所向かい、沖縄こなもん虜にするぜ。沖縄こなもんで検索。
リューティーの今日はいい日、明日はもっといい日。はい、さい10時から全国へそして全世界へ配信中、その名もリューティーの今日はいい日、明日はもっといい日、その2です。イエイエイ。この番組は明日をもっといい日にしようということで、うん、面白くないことは今日で片付けて、いいことはみんなで喜び、明日を快適にします、なんていい番組なのという番組です。うん、ひがちゃん、あの10時から今日のテーマあだ名でやってるじゃないですか、はい、じゃんじゃんメールも届いてるんですけど、ツイキャスの方も盛り上がってまして、坂健さんが来てるんですよ、はいはい、坂健さんの高校時代のあだ名はシャイとキャサリンって、ね、どこがシャイなの？ね、あんなに目立ってるのに、うん、だってあの某大きい、ね、ショッピングモールで、うん、あのズボンの中に入ったピンクのズボンに着替えるっ って衣装に着替えるっ って、ね、っって自分たちのライブのために、うん、そうズボン脱ごうとしてお店の人に怒られたぐらいよだから何やってるばとか思ってる、あれのどこがシャイなので、なんでキャサリンなの？キャサリンって女じゃないの？え、なんで女っぽかったのかな。あー、ちょっとそっち系かそうなの？え、もしかして坂健さん女子が好きじゃなくて男子が好き？いや、そんなことないですよ。自分は現場を見た。あ、見た。そんなことないっていう現場を見た。大丈夫。そして、キャサリンって私も呼ばれてるっていうのが北海道のじゅんちゃん。あ、じゅんちゃんはキャサリンっぽいね。キャサリンって感じするよね。なんでだろうね。そうだね。キャサリンって感じするわ。ね、なんだろう。それで、船長の奥様かな、キャプテンが来てまして、ツイキャスに。うん、店長は、さっきほら、だらしない気、うん、丸、うん、だったじゃないですか、はいはいはい、ね、男性の大事なところがだらしないっていうあだ名だったじゃないもう伝わるわ、そこまでいったらだらきん、うん、だらきん、そしたらキャプテンは船長は全てがだらしないって、うん、そうなんだね、うん、金だけじゃないんだね、丸金だけじゃなかった、丸金だけじゃなかった、全部がだらしなかったんだねウケるよね なんか皆さんの面白いなんかあだ名お待ちしております。そして、はい、ギャラリーの方に来てくれたんですけど、今日実はすっごい綺麗なお姉さんがね来ているんだよね。あ、ゲストの方が、はい、そうなので皆さん11時台のゲストもお楽しみください。はい、すごい人ですよね、すごい人が来るからね、はい、それでは行っちゃっていいですか？お願いします。11時台皆様へ募集しているコーナーを発表してください。はい、それでは皆様に11台募集しているコーナーを発表します。ひがちゃん、リューティー神宮なんですけど、はい、これまだ来てないってメールが。あ、神宮のコーナー。そう、このリューティー神宮というコーナーはお祓いしてほしいことを募集しております、うん、でも最近はお祓いがあんまりなくなったので祈願もするそうです。うん、そしたらあれ、もしその時間までに来なかったら、うん、大会の優勝祈願しましょうか待って、自分…あ、あ、大会よ、あの、うん、新歌大賞の大会よ、はいはいはい、自分で自分の祈願するんですか？あれ、あ、違う人だったね、あれ、あなたでしたっけそう、誰だっけ、あれいや、あなたがトイレ行ってる間にやってるコーナーなのでねそして2つ目、メールボックス。メールボックステーマはあだ名。あだ名1時間やったよ皆さんのあだ名に関するまつわるストーリーをお待ちしております。はいはいはい。そして3つ目、はい、武見先生を教えて。このコーナーではあなたの小さな疑問質問を募集しております、うん、以上3つのコーナーを皆様に盛り上げていただきたいと思いますので、はっさ、恥かさーしないで、恥かさーしないで、ぜひご参加ください。はい、今日は久しぶりに素敵なゲストが来ておりますので、皆さんゲストの方もお楽しみください。それでは懸命にコーナー名、そして本文にはリューティーネームを必ず書いて、メールやファックスを送ってください。メールアドレスは FM ギノワンのホームページ番組表からポチッとすぐ進んでいけます。うん、簡単。そしてファックス番号は 098-943-0094 でお待ちしております。はい、そして皆様からのリクエストもお待ちしておりますので、先ほどかけられなかった方ね、
竹をね、うん、見つけました。お、よかった、はい、それでは大切なことを言います。この番組は愛媛から青柑職人、あれしまった、青柑って言っちゃった、愛媛から青柑職人の村上工業、そしてオーライ 120% ナルシストが焼くぜ、目玉焼きの入ったたい焼き沖縄コナーモンの提供でお送りします。まだまだ盛り上げてくれるスポンサーマーちょいビンドー、はい、CM ソングもさ私たちが作るから、もしよかったら FM ギノワンまでお問い合わせください。これ一応思うんですけど、うん、お得よね。そうだよ、だってねスポンサー、うん、あ、なこれちょっと細かい話になるから後でいいか。いや、でもいいんじゃない、すごいお得だと思うんですよ。そうだって私たち CM ソング1本うんうんするからね、うん、何円するかな、うんうんで作ってるところを、うん、うんうんでスポンサーになってくれたら、これ無料で作るからね。そうだよね、うん、ぜひぜひよろしくお願いします。はいはいはい、はい、じゃあ1曲流してから11時台もね進めていこうと思います。はい、お願いします。さっきはアイラブレディオを流したじゃないですか、うん、ちょっと賑やかなやついきませんか。お、いいね。どうだろう、久しぶりに子供の人権とか、あ、子供の日だしね、あのひな祭り、あ、そうだね、オッケー、じゃあ行きましょう。それではリューティーの曲で子供の人権。さあ勇気を出して、ほら一歩踏み出して、自分の胸に手を当てて、喉の扉よ開け、わがままなんかじゃないさ、太陽がある限り僕らは見守られている、子供の人権110番、0120007の110、3曲目はリューティーの曲で子どもの人権お届けしております。週末金曜日、皆さんのお昼ご飯は何でしょうか。おいしいお昼ご飯でくんちをつけて、今日もいい日になりますように。それでは11時台最初のコーナーはこちら、リューティー神宮。1日1名様限定、このコーナーではあなたをお祓いして清め、そして今日を快適にします。ではリューティー神宮から竹見宮司をお呼びしましょう。竹見宮司。宮司、今日も FM ギノワンスタジオまでありがとうございます。どうもありがとうございます。最近ですね、
一応コーナーではね、宮司のお祓いのコーナーでお祓いしてほしい内容を募集かけてはいるんですけれども、まあまあもう皆さんほらもうお祓いすることがなくなって、ね、なるほど、これはいいことなんですよ、うん、いいことだけどね、お祓いすることがなくなってしまったので、なんか最近ねこの少ないんですよメールが。なるほど、では私は帰る、いやと思ってたんですが、今日自分の方からちょっとお祓いではなくてね祈願をしてほしいなっていう内容を一個自分あるので、それお願いしたいなと思うんですよ。なんじゃ、このリューティーでねあのボーカルをしているてるきなたけみさんがですね、みうた大賞という大賞にこの出場するんですね、でそれでこの優勝したらハワイなんですよ。行きたいの、だからそのやっぱハワイに行けるようにまず優勝してもらわないといけないので。なるほど、優勝祈願なんていうのをお願いしたいなと。これはまあ得意分野じゃな。あやっぱりそうですか、まあ、でもやってもいいけど優勝した時は私も一緒に連れてってくれるのかのあっていうのがあるの。あそういう問題が出てきますか、うん、それはでもねてるきなさん次第じゃないかなとは思うんですよ、ちょっと言っておきます、てるきなさんに優勝したら宮司が行きたいって言ってたよっていうのは言っておきます、伝えておきます。わかりました、それでは、はい、てるきなたけみさんがみうた大賞にグランプリを取れるよ、そしてハワイに行けるよ祈願じゃの、なんか変な感じするの。いや全然しないですよ。そうじゃ、そうじゃろ、そうじゃろ、行くぞ。はい、えっ、歌詞間違えるなよ、お前が一番怪しいぞ。セーファー歌っき。あ、宮司さん、てるきなさんご存知なんですか。あの子は昔大会に出て歌詞を飛ばしたことを見たことがある。ああそれで会場からあーというこどっと湧いたのを聞いたことがあるの。あ、現場にいらっしゃったんですね、宮司もね、そうなんだね。これは審査があるときは普通は周りの方は何も言わないんじゃが、静かにしてるってことね。静かにしてるんじゃが、どうかしたんじゃろうね、みんなあーって言っちゃった、言っちゃった。そのぐらいのことをしちゃったってことですよね。ですね、頑張ってください。もう宮司からもパワーいただいたと思うんで大丈夫だと思います、じゃあ優勝しましょう、じゃあ CM 行きましょうか。宮司も一緒にお願いしていいですか、せーの、 CM です。職人愛媛から村上工業。癖になる味、卵大焼き、沖縄こなもん、沖縄こなもん、笑顔がこぼれるぜ、オーライ。宜野湾消防署益城出張所向かい沖縄こなもん、とりこにするぜ。沖縄こなもんで検索。リューティーのメールボックス3番。それではリューティーのメールボックス3番を覗いていきましょう。はい、今日のテーマはあだ名。あだ名、皆さんあだ名あったんじゃないですか、受けるよ。ツイキャスでさ、あのアップルポンさんが最近、ケイティペリーに似てるって言われたからケイティって呼んでって。ケイティペリーに似てるって言われたの、本当？だからだいぶ勘違いしてる。っていうか自分でさあだ名をつけて自分で呼んでってどういうこと。
まあ、行きましょうか。ケイティペリーなんだ、本当、うん、無理無理、ポンポンケイティとかダメ、ポンポンでいいよ、ポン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 でいいよ、ポンポン微妙だわ、ポンポンということで、じゃあ何、メールボックス3番の一発目はあなただ。はい。デューティーネーム、お、元ウォーズマン。元ウォーズマン。元ウォーズマン。あ、そうなんですか。初めてですかね。うん。元ウォーズマンさん、ありがとう。小学校の時、いつもお母さんにおかっぱに髪を切られていた。うん。過去、私は伸ばしたかったのに。うん。ので、ウォーズマンと呼ばれていました。ああ、そういうことか。暗い子供でしたって。ウォーズマンね。ウォーズマンってわかります？たけちゃん。あのね、シュゴーってやってるやつ、筋肉マンのキャラクターなんですけど、うんうん、あ、シュゴー、あ、それスターウォーズの話かな。間違った。違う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 、あのね、筋肉マンに出てくるキャラクターで、はい、ウォーズマンっていう人がいるんですよ、うん、その人がヘルメットかぶったような形なんですよね。だから前髪パッツンしておかっぱみたいな、もうちょうどそんな感じかな。あ、完璧に綺麗に揃えてたんだ。そうそうそう、元ウォーズマンさん、うん、今は元だか、もうあのおかっぱやめたのかな。そうだね。でもその髪型はね、子供に見せたらウォーズマンになるよ。あの時代はね、筋肉マンの時代はね、なるわな。そっか、面白い、ありがとう元ウォーズマンさん。今はどんな髪型なのかな。ねえ、気になりますね。ねえ、じゃあこちらいいですか。小学校5、6年の時、私は男子からこう呼ばれていました。何？誰？ね、名前がね、大阪の中尾さん。中尾さん、最近連続でメールありがとう。そして採用されてる、嬉しい。小学校5、6年の時、私は男子からこう呼ばれてました。だ、どう？ジャイアント馬場。どういうこと？もしくは和田アキ子。大きい人？ただ身長がでかいだけで、うん、小学生の男子って単純すぎんねん。そうね。私は小5から162センチあって、へー、あの時代では大きい方やったから、うん、まったやねえ、あのさ、早いな、帰っていくの、急に帰るよね、中尾さん、面白いよね。急に帰るの早いけど、うん、小学校5年生で162センチあったの。すごいね。何食ってたんだろう、たこ焼き。そうなの、自分今163センチなんですよ。ちっちゃ。いや、誰が誰にちっちゃいって言ってんの。ちっちゃ。162センチって小学校5年生と自分同じぐらいよ。そうだね。すごいね。でもあれだよね、なんかさ、たけちゃんも小学校5年生で身長止まってるんだっけ。うん、うん、違う、自分中2まで伸びたけど、いまだに小学校5年生の平均身長。あー、なるほどね。142、うん、もう小学校5年生で抜かれてるよ。怖いね。まあさ、その当時で162もあったらさ、和田アキ子とかジャイアント馬場になるよね。なるかもしれないね。単純すぎんねん、男子って。いや、なるよ、うん、大きいんだもん、そんなに。ねえ、小学校5年生の男子からしたらもう壁じゃない。ね、ひどい。聞いた、中尾さん、ひかちゃんが壁ってよ。今だって自分中尾さん抜いてるもん。あ、そうね。自分中尾さんにこう飛びついたら、多分中尾さんのこのむぎゅっていう胸にピョンって跳ねられる顔、多分。バウンドする、うん、バウンドする。ちょうど中尾さんの胸が自分の顔だはず。だからうずくまると思うわけ。うずまるっていいなってちょっと思ってる。いや、何の話してるの、あなた。中尾さんの、はい、ありがとうございます。次いきます。はいはい。リューティーネーム、お、リューティーネーム、お、最近来てました、おじさん鉄人さん。お、いつも元気なたけちゃん、夜遊びしすぎてボケっとしてるひがちゃん、おじさん鉄人だよ。ボケっとしてるのはたけちゃんの方だかなと思ってたんですけど。さてさて、あだ名だけど、おじさんの高校時代のあだ名はオラーウータンだったよ。オラーウータン、オランウータン、オラーウータン、オラーウータン。髪を染めすぎて少しだけ赤くなってたから、体育の先生がつけてくれたよ。でも子供の国で本物のオラーウータン見たらびっくり、全然似てないやし。最近はダンディーと呼ばれているよ。じゃあ時間あればまた送るさねっていうことで。あれ、似てる人探す方が難しいよ。嘘
そう似てるような気もしますけどね、オーラウータンに。おじさん鉄人さん。あ、そうなんですか。そう、わかんないけど、まあまあ髪の毛の色とかでね、髪の毛の色、今は多分黒なんでしょうね。うん、そうだね、いろいろなんかあだ名とかつきやすいよね、髪の毛の色とかね。そうだね、うん、自分あのね学生の頃に、うん、ピンクの頭の人がいたんですよ、うん、はいはい、真っピンク、もう本当のピンク、うんうん、もうそのまま純粋にピンクってあだ名ついてましたよ単純か男子単純すぎんねん男子。だってピンクなの。バイ中尾屋さん本当だね、単純ですね。でもあのおじさん鉄人さん、なんていうの、高校時代から髪染めてたってちょっと悪いやつだな、やんちゃだったんだはずな、ね、でもねその時代はそうだよね、うん、憧れますよね。きっと今もやんちゃだと思いますけどね、うん、まあまあそうですねありがとうおじさん鉄人さんのパラオフ。いい、どんどんいけますか。いいですか、じゃあこちら皆さん あのあだ名についてのメッセージお待ちしておりますよ。はい、じゃあこちらリューティーファミリー10番一八ユーミーです。ユーミーさんありがとう。たけちゃん、ひがちゃん、皆さんハイタイ。ハイタイ。私のあだ名は、うん、ビーバーや、うん、デッパさんでしたね。前歯大きいもんね。最近はたけちゃんにウサギって言われてるけど。かわいいさん。さてさて、もうすぐに歌大賞ですね、チバリオ。ありがとう。そうなんですよ。あ、前歯に特徴があるから、うん、しかもビーバー、ユーミンさんは色も白いからなんかそんな系統になるかもって思った。そうですね、うん、でもどっちかっていうとタケちゃんが合ってると思う。自分の見た感じもビーバーよりはウサギかな。ね、ウサギって感じするよね、うん、今度なんかちょっとやってほしいもんね、あの人参とか丸かじりとかね一発ユーミンさんの人参まず丸かじりコーナーのコーナー何本今日はいけるのか、うん、立ち上げようかコーナー。いいね、最近コーナーもね暇になってきたからなみんなメール待ってるよ本当にメールは来てるんだよ、うん、いっぱい。そっか暇になってきたからなって暇になってきたからなじゃないわ、はい、ありがとうございますはい、はい、まだいけますか。ね、じゃ次に回そうかな。マジで、うん、オッケー。それではメールボックス3番、まだまだテーマはあだ名でお待ちしております。一旦リクエスト曲ですか。いや、CM 行って。あ、そっか。じゃあ、一旦 CM です。リューティーの今日はいい日、明日はもっといい日。私たちはリターと三振の二人組、県内外で音楽活動しています。この番組は明日をもっといい日にしようということで、いいことも面白くないことも今日で片付けて明日を快適にします。毎週金曜朝10時から、うちちみシェービリ。今日はいい日。明日はもっといい日、その2。リューティーの日賀さとしと。てるきなざけみがスマホやパソコンなら全国で聴ける FM ギノワンから生放送でお届けしております。はい。い。FM ギノワンスタジオから見えるこのロケーションなんですけど、うん、晴れてきましたね。ねえ、さっきまで結構曇ってたんだけど、うん、いい天気、もう。いい天気。なんかこのまま暖かくなってほしいな。ねえ。夜は外でライブなので。そう、自分たち今日さ、オーシャンスパっていう女村のプー、うん、プールサイドでだよ。女村のホテルね、野外のプールサイドで、うん、今日ライブなんですよね。そう、あそこね、この海沿いなんで、うん、ちょっと寒いとね、もう風が強いから体感温度がぐんと下がるのよ、うん、まあその代わり綺麗な景色の時は夕日がバーって沈むの見えるから。そうそうそう、あそこの夕日は本当に綺麗ですね、うんうん、沖縄の私たちでも感動するから、もうぜひ皆さん応援に来てください。はい、はい、無料です、はい、あったかくしてからねあったかくしてから来てね、はい、遊びましょう夜も。じゃあもうコーナー行っちゃいましょうか。行きましょう。それではこちらのコーナー、このコーナーでは私てるきなたけみが何かを教えていくコーナーです。はい、たけみ先生。なんじゃね。あ、なんじゃね先生、なんかこのコーナー久しぶりな感じがしますね。本当？うん、何でも聞きたまえ。本当ですか。じゃあ今日もね、
先生に教えてほしいっていう内容のメールが来てるんですが、何でもいいじゃん、もう行っちゃいましょうか。早速お願いします。こちらリューティー会員番号27番名古屋のダンサーズです。ダンサーズさんいつもありがとうございます。でも最近さ、ダンサーズさんなんか自分のこと面白い名前にしないね。最近シンプルに名古屋のダンサーズって来るね。病気かな。いや疲れてるんだろうね。喧嘩でもしてるのかな。なんか、ね、元気がなく聞こえるよね。まあシンプルでいいんだけど。本当はこっちが正しいんだよこれがね。じゃあ武見先生教えて、はい、素朴で真面目な質問です。マジで三歌大賞に応募した理由を教えてください、はい、あなんか真面目ですね。いいですね、真面目な質問ですよ。三歌大賞に応募した理由、それはじゃあの、うん、ハワイに行きたいからじゃあ。あね、優勝したらハワイに行けるっていうね。そう、たったこれだけ。あのさ、この三歌大賞に出した曲は実は他の方のために作った曲だったんですよ。ほう。その案件の中の一つだったんですけど、この案件が落ちたのでもったいないなって思って歌詞を変えて三歌大賞に出しました。ハワイ行きたいために。いや、今から新しい曲作ったら間に合わないから。あ一回作った曲リメイク。なるほどね、使い回した。うるさいわ。っていうことですか、うん、いいの受かったから。そうですよね、うん、そうなの。これ優勝したらもうね、万々歳ですからね。そうよ、優勝したら案件落とした人がなんか変ななってるよね。そうだよね、いい歌だったのになってことでしょ。要はね。でもさ、ダンサーズさん、自分初めて三線一丁で曲を作ったんですよ、うん、これまではあのやっぱキーボードとかパソコンとかで作ってたんですけど、三線一丁はこれが初めてなんで挑戦です。頑張ります。なるほど。皆さん3月5日音市場5時半から8時までの間、ぜひ応援よろしくお願いします。前売りチケットは1500円で、キャンパスレコードとかさ、あと音市場にも売ってるみたい。なるほど。たけちゃんからも買える？もちろんです。はいはい、了解です。はい、ありがとうございます。ということで理由はハワイに行きたいからです。お、じゃあもう1つ来てるんですけど行きますか。お、時間大丈夫？時間いける。 OK、行きますか。行きましょうか。じゃあ会員番号188番、大阪のおっさん、シローです。シローさん、ありがとうございます。たけちゃん、ひかちゃん、スタッフの皆さん、おっはー、おっはー。今度大阪でたまちゃんの歓迎会を関西リューティーファミリーでやります。ありがとう。大阪でもたまちゃん大人気。たけちゃん教えて、沖縄はなぜ6月23日をみんなで慰霊の日に決めたのですか、うん、はい、教えて。おお、ヘビーな質問だねと来てますよ。6月23日の慰霊の日について、うん、結構まだまだだけどね。そうだね、そうなんですよ。あのこれ本土の方もたくさん聞いてるので、ちょっと説明しないとわからないかもしれないですね。うんうんうん。沖縄では6月23日毎年ね、昼になったらサイレンが鳴ってみんなで手を合わせて黙祷するんですよ、うん、その理由は沖縄であった地上戦でたくさんの方が亡くなって、それのなんて言えば、もうこれからの平和を願うっていうことで、うんうん、そうですね、やるんですけど、なんで6月23日なのか、これはちょっと難しいんですけど、こう指揮を取っていた方、戦争の指揮を取っていた日本兵かな、はいはい、の方が自決をしたということで、指令出せなくなったから戦争が終わったっていう感じなのかな、うん、もうざっくり言ったら、まあざっくり言えばね、うん、それで6月23日が慰霊の日として定められてますね、うん、大丈夫こんな感じの回答で。あ、いいですよ。またでもまだ2月なので6月になったらね、うん、詳しくいきましょう、うん、うん、そういう質問がこれ来ればね。そうだね。なので6月23日は沖縄にとってすごい大切な日だし、でも沖縄が大切にしてることは日本が大切だし、それで世界の平和を願っているので、ぜひ6月23日皆さんもね、手を合わせて自分自身の平和から世界の平和も願おうかな。はい、そうですね、うん、
じゃあこんな感じですね。はい、以上武見先生教えてのコーナーでした。はい、毎月1回あるので何でも聞いてください。はい、リクエストあります。リクエストの後素敵なゲストさんも登場しますので、それでは行きましょう。リューティーネームささがささえ言いづらい、さささらさんからのリクエスト来てますよ。カーペンターズのスーパースター、ちょっと憂いのある天気に合うかなってこのリクエストが流れる時にはちょっと晴れてしまったんだけどいや、カーペンターズはね、いつ聴いてもいい曲よ。そうよ、彼女の声最高だよね。それでは行きましょう。リューティーネームさささらさんからのリクエストで、カーペンターズのスーパースター。リューティーネームさささらさんからのリクエストで、カーペンターズのスーパースターをお届けしました。さあ、その後はいよいよ素敵なゲストの登場です。楽しみ。 CM 行きましょうか。 CM です。ムラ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 神子職人、愛媛から村上工業。癖になる味、卵大焼き、沖縄粉もん、沖縄粉
れるぜ。オーライ、宜野湾消防署益城出張所向かい沖縄コナモン、とりこにするぜ。沖縄コナモンで検索。いい日、明日はもっといい日、その2。リューティーの日賀聡とてるきなたけみが日本一綺麗な景色のスタジオ FM ギノワンより12時まで生放送でお届けしています。ではゲストさんも入ってくれてますので、早速コーナー行きましょうか。ドキドキだね。それでは行きましょう、次のコーナー。ピンポンチャンポンチャーブラサイ。このコーナーでは誰かが FM ギノワンへ訪ねてくるコーナーです。昼夜タガメンシェビタガヤタイ。こんにちは、速読コンサルタントの呉真由美です。真由美さん、おはようございます。撮っていいですか？皆さん気になってると思うんですよ。はいはいはい、動画の人はなんでサングラスかけてるんだろうって。だからサングラスわざわざ私が外してほしい、目の前でって思って。一回外したのあなたかけさせましたからね、一回ね。そうなんですよ。すごい綺麗なんですけど、速読コンサルタント。はい。面白い。面白いですか？なんかすごいね。名前。そうですよね。速読。うん。聞いたことないですよね、そんな人ね。ないです。これ日本に何人いるんですか、速読コンサルタントって。私が勝手に作ったので。じゃあ一人。あ、そっか。一人二人ですね、うちの、はい、スタッフとか。速読コンサルタントってどんなお仕事なんですか？通常だと多分インストラクターっていう言い方をすると思うんですけども、うん、はい、まあ、速読っていうのは本が早く読めるってね、うん、こう皆さんそういうテクニックとかコツだと思われてるんですけども、うん、はい、実はそうではなくて、そうなんですよ。うちは実はなんで早く読めるかっていうと、頭の回転が早くなる。はい、質問。はい、ってことは本を早く読めないと頭の回転が遅いってことですか？そういうことではないんですよ。よかった、自分めっちゃ遅いからよ。はい、だからこうやってか字読むのがすっごい苦手なんですよ。頭の回転は速くても、うん、読む速さを別で持ってるので。へー、頭の回転数と読む速さは別、はい、なのでもしこの読み方のまま速くなったら勝手に速くなるじゃないですか。おお、ね、いいね。でもこの回転を使えてなくて遅いんだったら、この回転を使えるようにしてあげても速くなるじゃないですか。はいはいはい。だからいろんな方法があるんですけども、とりあえず速読の速くする方法がいろいろ方法がある。この人に合った方法がある。あ、はいはい、で通常この読み方、その方の読み方を変えずに、はい、頭の回転を速くしてっていうのがうちの方法なんですね。なるほど。はい、なのでその速くなった回転って本にだけ使います？いろいろ使いたいです。私だったらライブのトークとか、はい、あー、そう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 、とか今もパーソナリティのトークとか、はい、皆さんのものを拾って返せる、この面白いことを返せることに使いたいね、はい、お笑いかみたいな。そうですね。だからそういう、そうですね、こうアイデアとかね、アイデアとかそういうのがこう出てくるようにとか、はい、そう、いつもは面白いアイデアあるのに、うん、こんな時には緊張して出てこないとかあるじゃないですか、はいはい、それが引き出せるんですか？そうです、そうです。うわ、最高やん。もうさ、真由美さんさ、はい、いつも居酒屋さんでしか会わないから。こういうなんか話聞けないじゃない。そう、なんか今日すごい新鮮。皆さんに言いたい、なんで真由美さんを知ってるかって言ったら、うん、私たち国際通りの金具で出会ったんですよね。はい、いつも民謡居酒屋で歌ってるんですけど、そこにたまたま真由美さんが来てて、はい、で脳トレをしてるってもう意味わからんこと言うから、この人は一体何者かと思ったんですよ。そしたら速読コンサルタントだったんですね。はい、そうです。すごい、ちょっとなんか貴重な話がいっぱい聞けそう今日。あの資料見て思ったんですけど、はい、何この有名な人々、数々、横浜ベイスターズの三浦投手とか、はい、ガンバ大阪の丹波選手、丹羽大輝くんですね、あ、ヴァンフォーレの、はい、何自分川田くん、川田先生、はい、とか、セレッソ、
大阪。そうですね、セレッソとかと鹿島アントラーズの、まあ、柴崎くんとか、うん、西くんとか、あ、アントラーズも柴崎くん今ねスペイン行きましたけども、彼らのこう脳からのサポートっていうのをしてます。すごい、スポーツだけど脳からサポートする、はいはい、面白い。どういうことですか。いや、だって通常は体って考えるじゃないですか、はい、なので技術と体力って思うんですけども、思います。技術と体力使うのも脳ですよね。なるほど、なるほど、そうか、はい、なので調子がいい脳とか調子がいいっていうその状態の脳を作ってあげることによってスポーツでの成果が発揮しやすくなるので、へえ、そっか。結局運動、筋トレ、はい、いろんなこう体力作りも全部脳でやってるから、うん、脳がちゃんと機能してないとうまい具合な、そうです、そうです、状態にいかないんですね。そうですね、だからこうスポーツだと例えば、ね、ボールがゆっくり感じるとか、はい、周りがゆっくり見えたとか言うじゃないですか、はい、ああいう時の脳を作るんですね、はいはいはい、あ、すごい、そういうことか。そうです、そうです、だから音楽曲作りでも、はい、なんかもう降ってくるようにみたいな時あるじゃないですか。ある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 、ああいう時の脳を作るんです。わ、常に作り上げられるんですか、それって。うん、だからそういう状態に持っていければ、それを訓練するんですか。はいはい、それが普通になっちゃいます。面白い、作りたい、そういうの。先生、私ですね、いきなり先生って言われた。いや、急に、急に先生、急に先生。あの、3月5日に大会出るんですよ、はい、その時もリラックスした状態でこう出れるようにとかっていうのもこの脳トレでできるんですよ。あ、はい、できます。よかった、今日会えて。そうだね。先生すごいね。いやいや、先生になってるし。すぐ変わるから、態度、態度変わるから。次会った時から先生だよね。ちなみに、はい、どんな感じのトレーニングがあるんですか、聞いてもいいんですか。ま、あのトレーニングを言っても多分ね、口では伝えられないんですよね。まあ、ラジオ体操口で言うようなもんなんで。そうだね、そうか、そうか、右から左に広げてとか言われても分かんないですもんね。なんですけど、まあ、通常で言うと普段皆さんにしてほしいことはやっぱりいろんなものに触れるっていうことなんですね。例えば、で、例えば新しいものとか、うん、それから例えばこうやってみたいなとかいうこととか、うん、チャレンジしなかったことをこうどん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 チャレンジしていくとか。ああ、で、脳って新鮮な刺激にすごい敏感なんですよね。なるほど、だから慣れたものしょっちゅうやってても、はい、脳は発達しない、はい、ああ、そうですね、新しいことをやるのが脳トレの一歩なんですね、うん、ですね、はい、でそれで今ちょっとこういろんな方のお手伝いしてるんですけども、はい、ご高齢の方がすごく元気なんですね、うん、はい、はい、で私が見てるそのおじいちゃんおばあちゃんのクラスがあるんですけども、はい、そこのクラスの方誰もお薬飲んでないんですよね。すごい、病院に通ってないんですよ。もともとは通ってたんですか。うんと、もう10年ぐらいやってるクラスなんで、だから、あ、そうかそうか、そう、あ、だから最近来られた方はやっぱりあのもともと飲んでるお薬がありますっていうことはいらっしゃるんですけども、ずっと来てる方はもうずっと病院行ってないってことは、脳をトレーニングしたら体も元気になる。そうなんですよ、ってことですか、はい、よくね心と体っていうじゃないですか。そうですね、じゃなくて脳が元気だと心と体が元気になるんです。あ、なるほど、なるほど、そっか、心と体だけ見たらダメだ、自分たちには脳があるんだ、はい、忘れてるかも。そうですね、はい、面白い、これはいい話。先生、はい、そばにさ、物忘れ、物忘れ認知症予防っていう、なんか黄色い本があるんですけど、来週本が、え、先生が出すの、はい、すごい、まゆみさん出す本、はい、皆さん見ました、これ認知症と物忘れの予防ができる速読脳トレということで、はいはい、脳の活性化で心も体も若返る、はい、わかった。ちょっとこっち、はい、こっちであの画面に映そうかな。楽しみ。中どんな感じなんだろう。ちょびっと聞かせて。ダメ。あのトレーニング用の DVD がついてるので、はい、それを見ていただくだけで。はい。DVD 見たら脳の活性化ができて若返る。はい。わ、やばい。いくらこれ？いくら？ですね。あ、安い。1400円。安い。はい。はい、1400円でもう脳が鍛えられるんです、皆さん。だってさ、はい、若返るために私たちいろいろやってますよ、はい、美容。あ、でもね、やっぱりね、お肌もね良くなりますよ。うわ、あ、あ、そうなんですか。だから美容だけで月にどれぐらいかかるか、女子は。女子ね。あ、男子は筋トレとかやってるでしょ、若返るために、はい、やってますね、はい、でちょっと病気の方はいっぱいサプリメント飲んだりするさ、はいはい、それ1400円でどうにかなるの。なるかもしれないですね。なるかもね。
すごいね。読んでみたい。これ、え、発売が？発売が3月6日です。3月6日に、はい、いろんな書店に並ぶんですか？並べていただけるといいんですけどね。沖縄ではどことか決まってます？多分、うん、工藤さんとかは。工藤さん、これ結構あれですよね。まるまる工藤さんみたいな。ああ、なるほど。だって皆さんがこの本欲しいって言って問い合わせれば並びますもんね。そうですね、はい。そっか、うん、本屋さんにぜひ。すごいですよ。してください。脳をいい状態にすれば、はい、老いなんて怖くない。おー、かっこいい。これは今は言わない。買って、でも私すごい興味がある、はい、これ今すぐ買いたい。そうですね、あと3日待ってください。マジ、あと3日、はい、え、これはどういうふうに探せばいいですか、検索？名前で、私の名前で検索していただいたらいくつかちょっと本は出てくるんですけども。ちなみに真由美さんの名前は、はい、名字はクレ真由美です。クレ真由美さん、はい、クレ真由美さんで検索すれば、はい、この脳トレの本が検索できるんですね。はい、そうですね、多分。多分って まだ出てない。そうだよ、まだ出てないからね。でもほら、ね、はい、このサイトにはタイトルも入力すれば検索できると思うので、はい、物忘れ&認知症予防速読脳トレ、はい、クレ真由美さん、はい、ちなみに物忘れとか認知症っていうのは、はい、こうもうすでに始まってる方々にとっては、はい、脳トレはどういう効果がありますか？やっぱりね、そのこう始まってるって言ってもずっとそうじゃないじゃないですか。うんうんうん、どういうことですか？だからね、物忘れをする瞬間もあるっていうことですよね。あ、はい、うん、ってことはそうじゃない時があるから、そうじゃない時が増えていったら減りますよね。ああ、そうですね、はい、あとその物忘れって言ってもすごく皆さんね、こう怖がられるんですけど、うんうん、人の名前が出てこないとか、うんうん、すごいね、こうあの人誰やったっけって、ね、あの曲なんだったっけ、そうそうそう、誰だったっけってね、なった時に、ああもうダメって思うんですけども、焦る。そう、そうなんですよ。でもね、実はね、それダメじゃなかったりするんです。お、うん、なんでかっていうと、例えばあの人誰やったっけっていうのがね、ひかちゃんの名前だったら困りますね、うん、近すぎて。毎日会ってるのに。そうそう、そうそうそう。ってことは10年前に見た映画の俳優さんとか、うんうん、20年前にね、会った友達とか、はい、もうかなり古い記憶とか、はい、よく見るけど言葉にしたことない、口に出したことない人の名前だったりしません？うん、します。そういう方々が確かに思い浮かべないね。そうだね、うん、そうですよね。で、え、あの俳優さんって聞き、うん、ね、聞き返したら、はい、あ、そうそうって分かりますよね。分かります。あ、そうってことは引っ張り出されるので覚えてるんですけど、はい、自発的に引き出しを開けられないだけなんですね。なるほど、なるほど。だからここはまだ大丈夫なんです。大丈夫なところなんですね。要は引き出しがたくさんあるわけですよね。1日1個引き出しができると思ったら、はい、ね、1年に365個、うん、10年で3650個ですよね。そうですよね。ってことはその10年前の3650個前の引き出し、それは探すの大変そうなんですよ。そっか、はい、そっか。皆さん物忘れでも、はい、安心してください。安心ね。はい、で本当にあかんのはお家帰って、うん、ね、ご家族の顔を見て、うん、初めましてって言ったらダメなんですよね。あ、そっか、そうですね、うん、だから違うんですよね。そっか、うん、でもそういう日も来る可能性があるんですよね。そうですね、そのために予防しとかんといけない。そうです、予防です、うん、そうだね、予防だね。物忘れひどくなってると自分も思うんですけど、はい、これやっぱ加齢ですか？いや、だからひどくなってるんじゃなくて、今言った引き出しですよね。あ、引き出しを探すのが、そうなんです、増えてるから。増えてるから、だから年齢が増すと、そうです、物忘れがひどくなるだけ で、そっか、引き出しが増えてるだけなんだ。物忘れじゃなくて引き出しのある場所を忘れてるだけなんです。あ、そっか、なるほどね、はい、へそくり隠したらどこに隠したか分からんくなってるやつですね。そうです。あとたけちゃんの場合はその引き出しをこう潤滑剤やらないとね、ギシギシって開かないっていうのがあるよね。そのトレーニングも必要です、はい、それはね、こうしょっちゅう開けるということです、ね、あ、なるほど。あ、よかった、すいません、変なもん入れちゃって。いやいやいや、しょっちゅう開ける。だからよくね言うんです、私言うのは、爪切りってどこにあるか知ってますかって聞くんですね。あ、知ってる。知ってますよね、はい、もう爪切りがもう目の前に浮かんできましたよね、うん、浮かんでくる。しょっちゅう爪切ってるからですね、うん、そうですよね。あ、そっか、うん、そっか。やっぱりじゃあしょっちゅう何かをするっていうことは、しょっちゅう何か言ったり、うん、なんか昔のこと言ったりっていうのを言うことは大切。あ、口にすることが大切。引き出しを開けることが大切。開けることが大切、はい、なるほど。だから思い出したりする。
とか必要なことであればですよ。だからあの変な言い方ですけど、一番どうでもいいのは昨日の晩ご飯何食べましたかってよくあるじゃないですか。あ、はいはいはい、別に昨日の晩ご飯すごい楽しかったら、うん、ほっといても覚えてますよね。覚えてる、はい、そうだそうですよね。、うん、確かにそうだそうだね。だから、ね、なんね、こう平凡な毎日の晩ご飯を思い出す必要ってそんなないじゃないですか、本当は。だから別にいいんだ、忘れてたって。そうなんです、いいんです。不安になったりするもんね、昨日の、はい、そうだね、昨日の夕飯ももう忘れてる、自分年だとか言ったりするけど、はい、そうじゃないんですね、はい、そうじゃないですね。なんか急に突っ込まれて思い出せなかったら、あれちょっと不安になるよね。ね、はい、面白い、はい、一体どんなトレーニングしてるか、こんな有名の方々。さあすごいよ、はい、もうだって海外に行った人もいるし、すごいね。女子サッカーチームとか、あ、そうですね、まあ、子どもたちのチームなんかも昨日も沖縄の、はい、やったんですか、沖縄のチームも、高校生の、はい、チームを今。へえ、沖縄でも先生は脳トレを教えている。はい、え、どうやってわかるの？それはチームに呼ばれて行ってるので。そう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 、はい、呼んでくれなきゃダメなんだ。そうなんですよ、うん、呼んでください。リューティーも呼びたい。そうだね、呼びたいね。、はい、まず自分一回この本熟読しよう。そうですね、3月6日、はい、発売されます。もうすぐですよ、今日はだって3日ですもん。はい、うん、あと3日です。はい、もう発売間近。本人はですね、そのいろんな方が症例ですよね、こういう方がこんな風に良くなりましたとか、うん、こんな風にね、こうすっきり毎日よく過ごせるようになりましたとかって、うん、そういうのを書いてもらってます。あとモニターさんの結果とか、うん、先生、はい、なんでさ脳トレのあれ研究しようと思ったんですか？研究しようとしたんじゃなくて、別に何もしてないんですけど、うん、勝手にみんなに言われて今日まで来てるだけなので。え、どういうこと？やってやってって言われて来てるだけなので。え、じゃあこの大学が脳の大学だったとかですか？違います、全然そういうお勉強じゃなくて、もう勝手に分かっちゃったんですよ。あ、何何、どういうこと？なるほど、宇宙とつながってる？開発されすぎておかしくなってる。いやもうそんな感じ、そんな感じ。知ってたのよ、自分の中で知ってたってことですよね。何このなんか、こんなことってあるの？それをただ皆さんに教えてるだけで。そうですそうです、今まで来たってことですか？そうそう、たけちゃんがこうマイク渡されたら勝手に歌えるみたいな、例えばとか、ね、あのギター渡されたら習ってもないのに弾けるみたいな感覚と同じだと思うんですよ。面白い、うん、生まれつき？生まれつきではないです、やっぱきっかけもあります。わかるきっかけもありましたけど、昔はその速読って本当に特殊能力とか超能力だと思ってたので、うん、こうチャレンジして、でもできなかったんですね、うん、できなくってまた再開した時に、あ、これ本の読み方じゃないやんって思ったんですよ、はい、頭の回転が速くなって頭が活性化されてバージョンアップするからやんと思って、本じゃないよってずっと毎日言い回って今日に至るなんて。なるほど、面白い、自分の経験をもとに、ね、はい、なるほどね、速読は頭の回転だったんですね。そこに気づいたから本じゃないよねって、本だけにその効果というか成果をとどまらせておくのはもったいないじゃないですか、ね、なるほど、速読することで脳がトレーニングされて、はい、この脳の発達、この回転率でスポーツやら音楽やらいろんなことに開花できるよっていうのが先生の、そうです、言って回って歩いていること、はい、おー素晴らしい、面白いね。すごい、これたけちゃんこっちをもう一回宣伝しましょう。ちょっと皆さん、いやいやいや、ラジオ聞いてた人ラッキーかもよ、自分の能力が開発されるってことだよね。そう、はい、開花できるってことだよね、はい、まだまだ伸びます。しかも聞いて、本のタイトル1日5分、はい、たった5分で、5分だよ、物忘れと認知症が予防できる速読脳トレ、はい、呉真由美さん、はい、素敵な本を3月6日に発売します。皆様ぜひ検索してみてください。これ読んだらもう、はい、いろんなことができてくるのかもしれない。あ、本当にね、だからこう最近ぼよっとねしてる時間が多くなってきたわっていう方が、うん、本当にこうテキパキ、うん、お家のことできるようになったり、お仕事とかも、うん、ね、こうどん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 はかどるようになりましたとか。あー、わー、大事。さあ、トヤンさん見てください、そばでぼーっとしてから見てますよ。今ぼーっとしてますよね、今ね、うん、でつぶやいてることがクレさんクールな人だ。綺麗じゃないですか。綺麗でしょ。もうなんか、ただ単に先生に会いたくて脳トレ受けてもいいですよね。スケベーターよ、いい加減にしてよ。ありがとうございます、とっても楽しかった。ありがとうございます。なんか、もうあと2分ぐらいしかないのでね、ちょびっとしかないんですけど、はいはい、何か
皆様に一言。あ、私本当にこう皆さんにいつも言うのは、はい、嬉しい楽しい美味しいをいっぱい作ってくださいっていう。いいこと言う。感情豊かにするってことですね。そうなんですよ。で、ね、こう言うんですね、1日10回感動してくださいって言うんですけど、はい、最近感動しましたかって、うん、1ヶ月ぐらいしてないとか言うんですけど、でも美味しいって感動じゃないですか。感動、ね、じゃあご飯食べるときに一口目美味しいって言ったら二口目は美味しいよね。美味しい、はい、なので美味しい美味しい美味しいって言うと10回ぐらい行くんですよなんかただのガチマヤフージでねしょっちゅう食べてる人みたいだけど、でも感動してるってことですよね。そうなんですよ。だから毎日同じもん食べてるから、でも美味しいから食べてるんでしょ、毎日美味しいものって。そっか、それを意識するかしないかか。そうなんですよ。美味しいって思わずに食べたらそれも感動じゃなくなるけど、そうなんですよ。で、脳も受け取らないの。なるほど。だから受け取るように、受け取るように仕向けてあげるんですよ。それが脳トレ、はい、もう今日からやるわ。感動しまくる、はい、感動しまくる、うん、自分結構でも感動屋なんですよ、はい、いろんなこと。だから感動し屋さんになったらいいんですよ。ああ、お、いいことだ ね、 いいね。嬉しい。見てムーさん、やっと見れたって来てくれてる。でも時間がなくなった。ね、やばい。先生、一緒にお願いしたいのがあって、はいはい、今日はいい日って言って、明日はもっといい日って言いましょう、はい、これも感動かな。そうだね、はい、それでは皆様で、今日はいい日、明日はもっといい日。お相手はテルキナタケミと日賀さとしと、そしてクレマエミでした。はい、3月6日は先生の本発売されるよ。ありがとうございます。またね。それでは来週金曜日10時から、せーの、まったや。今日ライブであるよ、夜。すんごい宣伝していただいてありがとうございます。いいんじゃない。だってこれさ、はい、みんな元気になったら、いや本当なるんですよ。最高じゃないですか。そうなんですよ、世界がね。実年齢が10歳若くなるんだよ。どうですか皆さん、やるよ。自分今から実年齢若くなる。20代になる20代になる。身長はね、小5だけどね。うるさいわ。親、自分や親の認知症が心配。ちょっと心配、うん、疲れがなかなか取れない。取れなくなってるよね。やる気が起きない、うん、疲れが取れないとかも脳のトレーニングの。あ、脳が疲れてるからです。あ、脳が疲れてるって寝不足とかじゃないんだ。ツイキャスそろそろ切ります。あ、ツイキャス切ります。ユーストはいいですけど。ということで皆さん、3月目とこは思いこはよろしくお願いします。お願いします。脳が疲れてるから疲れてる。そうです、そうです。いっぱい寝てもやっぱ脳が疲れてたら疲れている。あの睡眠は時間じゃなくて質なので、うん、質